私には可愛い双子の娘たちがいます。二人は幼い時から外見だけでなく性格も好みも何もかも同じでした。そのため欲しいものが一つしかないと取り合いになってよく喧嘩しました。そういう時は仲良く分けなさいと教えました。それから二人は分け合うことを覚えたのですが、今思えば飼っていた愛犬が急にいなくなった時、私は手を打つべきでした。知らぬふりをせずに。やがて二人は成長し、同じ男性を好きになりました。一番恐れていたことが現実となったのです。私は二人の娘たちを愛しています。それがたとえ怪物であったとしても